4月4日の日曜日、渋谷ミルキーウェイで開催されました単独公演のタイムテーブルになります。セットリストになります。セットリストをタスクごとにまとめられた表になります。
かわいい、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 ありがとう、してるよ。なんだそれは。ピヨコ、ぶれないね。ピヨコ、いつの間に相棒なんです。相棒ついてる、初めて見た。なんかひよこをつけたらしいです。というわけで、はい、今ね、何ゾーンかと言いました、ピンクゾーンです。ピンクです。ちょっとね、汗がすごいので私は後ろを向きたくないんです。やめてよ、ほんとね。そういうことで、みんなね、トップス見て、全部アイリンが手作りしてくれました。すごい、全部手作り、すごいでしょ。すごい、布から作りました。すごい、本当に、もう素敵な、みんなの個性がよく分かってますね。というわけで、リエリーさ、ピンクゾーンさ、何が好き、何の曲が好き、ピンク何かな、あ、でもシンフォニー好きで、シンフォニー最近知りました、曲を。いっぱい振り込みしてる方がね、いましたね、すごく。アイリンはエビ中のラブリーズマイリーデイリー。おー、はいはいはい、大好きですね、みんな大好きエビ中です。というわけで、次、汗がすごいんですけど、もう首まですごいんですよ、溜まってます、ここに汗が。汗も滴るいい女。あ、そう、汗も滴るいい女なんで、聞いて、聞いて、夢中にならないで聞いて、回転しないで、タイトルだけど、すごい踊ってるし、楽しそうで、友達いっぱいね、来てくれてとても嬉しい限りでございます。踊りすぎなのよ、ちょっとニャンニャンじゃないから、シンフォニーね、知ってる知ってる、はい。というわけで、こっちを向かないでください。というわけで、ちょっとそろそろ次のね、曲に行っちゃおうかね、なんて思っちゃったりなんかしちゃって、なんだろうな、何かな、まさかチューチュートレイン。なんで、恋をしたらって
単独公演で発表がありましたように、今回2代目リーダーはリエリーさんになられました。引き続き大いに頑張っていきましょう。新リーダーのリエリーさんになります。